こんにちは、ベビチューブのレイです。今回は妊娠中の結婚式とその準備についてお話しします。ぜひ最後までお付き合いください。私は式場を探している時に妊娠が分かって、フランランさんの勧めもあって妊娠7ヶ月に挙式することになりました。妊娠6ヶ月まで履き座りがあったので打ち合わせは大変でした。何度も打ち合わせの予約を変更してもらったり、早めに切り上げてもらったりして、いつもプランナーさんには申し訳ない気持ちでした。その時は急ぎの要件は電話で対応してもらい、なんとか挙式に間に合わせることができました。インナーは式場に手配してもらってマタニティ用を購入しました。お腹の大きさに合わせてサイズを調節できるのでとても楽でした。ですが一度しか使わないし高額だったのでもったいなかったかなって気もしています。フリマアプリを活用してもよかったのかなと思っています。ウェディングドレスは胸下切り替えのエンパイアドレスにしました。締め付けが少なくお腹が大きくても楽で選んでよかったなと思います。お色直しは A ラインのドレスで、普段より2サイズ大きいものを着ました。妊娠中であることを伝えて、顔とデコルテだけやってもらいました。なかなかそんな機会もないので、いい気分転換になりました。長時間上向きになるのでちょっとお腹が苦しくないかなって心配だったんですけれど、少しずつ体勢を変えながら受けられたので思ったよりも負担はありませんでした。準備は大変でしたが、当日は長かった座りも無事終わり、楽しく過ごすことができました。お腹の赤ちゃんも一緒に家族になる意識ができて、いい思い出になりました。この動画がこれから結婚式を迎える妊婦さんの参考になれば嬉しいです。